と普通のエアコンやね。いいなエアコン。違うでしょやっぱり。そうほらこれだとね、もうこういうのなんかもまあ自動で強にするとかねできるので、こういうもう本当に家庭用のやつなので、そうなんですよ。でタイマーも要は使えるわけですよ。だからね夜寝るときにタイマーかけて寝りゃいいもんね。とにかくミドルルーフでエアコン付きっていうのがもうキャンピングカー長野さんだけなんよね。そうなんですよ。すごいアイディアだ。で室外機一体型だからそうだからスペアタイヤもないんで、スペアタイヤもそのままつけてるし、下にあるんでね、下にセットせんでもいいから、とにかく塩害だとかその要は雨だとか要は走った時の砂ぼこりだとか、そういう泥だとかっていうのの目詰まりだとかによる故障がない。すごい発想。3、4年すごく暑くなっちゃったからね夏はね。だからやっぱりエアコンってやっぱり言う人が多くなったね。これ質感いいな生地。そうなるべくこう手触りのいいものがって思って作るので。ましてやほらその展示車が元になるっていうのが一番多いので、展示車と一番分かりやすいもん、あんなちっちゃいの見とってもさイメージつかんでがね失敗したくないしさ。だからほらなるべくこう色合いのカラーセンスある人ならね嫌だけどね。そうであんまり暗くしたくないんですよ。俺も本当中が明るめの色の涼しい。1m60ちょいなんですよ。こっちの低い方でこっちは高い方ですね。斜めなもんね。なるほどなるほど。でここがこういうふうに
ああ、奥側だ、メッシュ長だ。ここも換気ができる。あ、本当やね。あ、気持ちいいね。なるほどね。それ車中いいっすね。あ、それいいわ、絶対いいわこれ。でこのロック、あ、それロックのあるから、そうそう、ああ、ロック外しとくとこういうふうにはいはい、出ちゃうんですよ。たわんがな。だからこう外れちゃう。のでこれでロックで止めてるとこれで。ああ、それいいね、本当。それ何から出とるもんだっけ？それキャンピングカー用の商品なんですか？そういうもんじゃあるがだ。これはね、私がよくほら展示会に行って、ビジネスホテルに泊まるじゃないですか。ビジネスホテルの浴室にある。あ、そうなわけ。それを見てきて、そういうものがどっかで売られてるんだろうなと。なるほどね。これは便利だな。なるほどなるほど。でそれを便利だと思うものをこう、まあどっからアイデアがあるかわかんないので、そうこれをこれで10キロまで細く。ああ、そうなまだ。はい。なるほどね。そしたらこれが売られてるんで、あ、これはいいな。ちょっとしたもんなんだけどいいなと。